はい、ということで今回もやってきました。ひろきです。今日もお疲れ様です。今日の動画は僕のインスタに届いた2つの DM をご紹介していきたいと思います。一つは家族と親戚との関係が苦しくて自分を否定されたような気持ちになるというお話と、もう一つは恋人じゃないんだけど心が全部持っていかれた関係についての切ない声です。きっとどちらも共通してるのは自分を大切にしたいけどそれがうまくできないっていう言葉にならないしんどさやそういった思いかなと思います。今回もですね僕なりに言葉をですね届けてみたいと思うので、ぜひ皆さん最後まで見てくれると嬉しいです。それでは早速行ってみましょう。ひろきさんこんばんは。こんばんは。いつも YouTube 見てます。ありがとうございます。疲れた夜に流しながらふと涙出る時あります。ありがとうございます。親戚付き合いについて相談したいことがあります。僕は33歳のゲイでカミングアウトは親しい友人にだけしています。実家は関東郊外で親戚付き合いがまあまあ多い家系なんですが、30代に入ってから年始やお盆、法事といった親戚が集まる場にどうしても気が重くて、親戚って悪気なく結婚は子供まだなのって聞いてくるじゃないですか。こっちが曖昧に笑ってもまあ焦らなくてもいいよ、男なんだから自由でしょって普通の人生を前提に話が進んでいって黙ってるしかない自分が本当に情けなくなります。相手の悪気がないって分かってる分怒るほどじゃないとも思って、でも帰りの電車でどっと疲れが押し寄せて何もしていないのに消耗してる自分がいたりします。なんであんなに疲れたんだろうって考えると、きっとずっと隠してる自分のまま笑って相槌を打ってるからなんですよね。親戚の誰一人自分がゲイだって知らない、恋愛の話もできない、将来の話になると黙るしかない。この人たちは僕の本当の人生の話を何一つ知らないんだなってふと思った時、なんだか自分が存在してないみたいな気持ちになります。毎回今回はちゃんと会おう、大人としてちゃんと向き合おうと思っていくんですけど、帰ってくるたびもう行きたくないって思ってる自分がいます。でも行かないと距離を置いた冷たい親戚みたいに思われるのも怖くて、結局また自分を抑えて元気そうなふりをしてしまいます。ひろきさんはこういう何も言えないまま続く人間関係どうしていますか？言えない自分が悪いのか、それとも守ってるだけなのか、正解がわからなくなってきましたという DM をいただきました。まずはですね、DM を送ってくださってありがとうございます。この投稿者の方が心の中にずっと溜まっていた言葉っていうのを、丁寧に紡いでくれたこと、それがとても伝わってきました。まずはその勇気にありがとうと伝えたいです。親戚の前だけ自分の人生が丸ごとなかったことになっているような感覚だったりとか、あと本当のことを何も言えないまま笑ってうなずく自分が情けなくなる気持ち、これね、まさに僕も何度も通ってきた道だったりします。本当は怒ってるわけでもないし、でも苦しいし悲しい。だけど自分のしんどさに蓋をしてしまう。その蓋をし続ける生き方って時間をかけて静かに自分自身をすり減らしていったりもするんだよね。この投稿者の方の帰りの電車で何もしてないのにどっと疲れるっていう言葉、僕も何度も経験があります。うるさいわけでもないし、否定されてるわけでもない。でも心の居場所が全くない状態。そんな場所にちゃんとした大人として参加し続けるって想像以上に心をすり減らすことなんだと僕は強く思います。だからこそ僕の結論は親戚付き合いの一切を切ったことだった。親戚付き合いの一切を切ったことだった。それはただ逃げたわけじゃない。僕が大切にしたいものをちゃんと守るための選択だった。ちょっと僕の話になっちゃうんだけど、僕のね、家族は少し複雑で、父は北陸の田舎で生まれて、すぐにね、養子として出されて、後に外国人である僕の母と出会って、恋に落ちて結婚をしたんだよね。でも、それは父の義理の両親、つまり僕の義理の祖父母に当たる人たちから猛反対されて、二人は駆け落ちと
という形で家族になりました。僕の母は日本で暮らす中でたくさんの壁を乗り越えてきた人だと思ってます。でも親戚の中ではどこかよそ者として扱われていた部分が多かったのかなと思います。はっきりと口に出されたことは少なかったとしても、皮肉、沈黙、あと空気、その全てが無言の拒絶だったような気がする。僕はね、台所の隅で自分の母親が泣いている姿を何度かね、見たことがあるんだけど、誰にもいないその悲しみをそっと飲み込んでいた姿が今でも脳裏に焼き付いてる。そんな両親の子供として育った僕にとって家族って何っていう問いはずっと心の奥に引っかかっているテーマでした。それから父が亡くなった5年前にお墓をどうするかっていう問題に直面した時、僕はね、親戚と向き合わざるを得ない状況になったんだよね。僕としては父が名乗っていた名字のお墓に入れてあげるのが自然かなと思っていたんだけど、義理の祖父母とは一度も会ったこともなければ話したこともない状態だったので、父の腹違いの妹にあたる親戚の僕にとっておばさんにあたる人かなの方にね、相談をしたんです。どうすればいいかわからないっていうことを。でも帰ってきたのは怒りのこもった言葉だったんだよね。そもそも毎年欠かさずお墓参りとか来てないくせにそんなこと言うなんて非常識って言われたし、あんたらこれから墓参りすんのかみたいな感じでその時は言われた。でも僕はね、その場ですぐ謝りました。全然納得いってなかったけど、揉めたくなかったからっていう理由で。でも心の中では何かが静かに壊れていく音がその時からし始めました。その直後僕はその義理の祖父母に手紙を書くことを決めたんだよね。お墓のことは一切触れずに、父がどんな風に家族と向き合い、僕たちがどんな風に一緒に過ごしてきたのか、本当の父の姿をその義理の祖父母にもしてほしかったので、僕は手紙を書くことにしました。でも数日後、おばさんを通して帰ってきた言葉はたった一言。それは、これを機に全てなかったことにしてほしい。これを機に全てなかったことにしてほしい。父の存在も母の存在も、そして僕の存在も全てなかったことにしてほしいと。全部。そんなことできるわけないのに。その言葉をね、受け取った時、悲しみよりも怒りよりも、ただただ静かに冷めていく自分がいた。もういいやと思えた瞬間、肩に乗ってた何かがスーッと落ちた感覚に近いのかな。それで僕はこう決めた。もうこの人たちと関わるのはやめようって。もうこの人たちと関わるのはやめようって。誰かを守るって声を上げて戦うだけじゃない、関係を断ち切るっていうことでしか守れないものもあったりすると思う。僕にとってそれが母の尊厳と自分の心の健康だった。そこからかな。家族って何？親戚って誰のためにあんの？っていう、そんな問いを真正面から考えるようになったのは、それで僕が出した答えはこうです。家族も親戚も安心できる関係じゃなければ、ただのラベルでしかない。家族も親戚も安心できる関係じゃなければ、ただのラベルでしかない。親戚だから、家族だからと言われることで、黙って傷つくことが正解とされてしまう。でも僕はね、そこに従わなくていいと思ってる。この投稿者の方の相談内容にもあったように、親戚って年に数回しか会わないのに、なぜか当然のようにさ、人生について口出しをしてくる。恋愛のこと、結婚のこと、老後のこと、何も知らないくせに決まった未来を押し付けられるとき、皆さんにもあったりするんじゃないかな。でもそのために黙ってるしかない自分がだんだん存在してない人みたいになっていく。それが一番辛いんだと思う。本当に辛いことだと思う。だから僕はこうも考えるようになりました。家族は生まれた場所じゃなくて安心できる場所。家族は生まれた場所じゃなくて安心できる場所。親戚は血じゃなくて心の距離感で付き合っていいということ。親戚は血じゃなくて心の距離感で付き合っていいということ。血が繋がっていても心が離れていたら意味がないと僕は思う。逆に血が繋がっていなくても本音を出せる人となら本当の家族になれるんじゃないかなって僕は思ったりもする。あなたが生きたくないと思ったその気持ち、それは決してわがままではないと僕は思います。それは自分を守ろうとする静かな勇気だと思う。どうかね、その感覚を無視してあげないでほしいなと思います。あなたの静かな抵抗はこの動画に届いた時点ですでに誰かの気
希望になってる。あなたが勇気を出して吐き出してくれた言葉に救われている人がきっとここにもいると思います。そしてこの動画を見てくれている全ての人にとって家族や親戚という言葉が少しでも優しく響くようになれたらいいなと強く思います。僕は39歳ゲイです。1年前、マッチングアプリで知り合った6歳下の東京のバイの男性がいます。最初は僕が恋人募集していることをきっかけに好意を向けてくれて、去年クリスマスに、彼が僕の住む名古屋まで会いに来てくれた行動から僕も好きになりました。その時気持ちを伝え合いましたが、スキピから始めようとなりました。ただ、そこから何度かお互いの恋愛価値観のズレが分かってきました。例えば、年末年始に僕が数週間インフルエンザを患い、やっと声が出たので、彼とほんの少し電話したいと LINE をしたら、翌日友達の家に泊まりだから無理と言われ、別日を提案されました。その時は精神的に参ってしまい、友達の家に泊まる理由なんて聞きたくなかったと言ってしまって、彼は電話できない理由を聞かれたから答えただけなのに、と僕をやばい人だと言いました。確かに僕も好きすぎて負担かけたなぁと謝罪しました。でもこの件は後々他者との遊びを優先する始まりだったんですが、いろいろありますが、一番苦しいのは僕のことを恋愛対象だと言っておきながらマッチングアプリで恋人募集してたので、びっくりしてそれを聞いたら、特に意味はないですよ。誰にも会ってないし、と言われたことです。お互いハロプロが好きで、時々 LINE で話しますが、この関係をなんとか壊さないようにって思いと、自分を守りたいって気持ちで揺れまくる日々です。友達に相談したら、恋人募集するなんて関係性の結果出たね。気まぐれ、寂しがり、わがままで人との距離感をつかめない人だねって言ってました。野球なら僕がピッチャーで投げるためにバッターの彼は見送り、たまにバントってやりとりが続いてます。スキピまで思った人と友達のように繋がれるのか、縁を切るか繋がるかの二択の人生だったので、ゆるくたまに連絡取っても繋がる関係は僕ができるのかって悩んでます。月1程度彼が休みの前日深夜帯に電話許可をもらってますが、さすがに私も寝不足になり、他の時間は忙しいみたいで、休職中の私が彼に合わせる日々です。追加、彼は友達も恋愛もどちらも同じぐらい大事と言いつつ、ゲーム友達を優先する姿勢が矛盾してます。彼が曖昧な態度だから、過去の恋人たちが彼に怒っても、彼はなぜ怒ってるのかよくわからないと言ってました。という DM をいただきました。まず、そうですね。まず、この投稿者の方に向けて、39歳で1年前に出会った彼にここまで心を、かけられるっていうこと。それはもうね、本当に胸を張っていいことだと思う。だってさ、好きになるのにさ、年齢もタイミングも関係ない、むしろ心が動いたことこそが人生の証拠だと思うので。でもさ、その証拠が今はさ、苦しみの形で突きつけられてるんだろうなと僕は思いました。最初に彼が東京から名古屋まで来てくれた、その行動はね、本物だと思いますよ。気持ちを伝え合ったあのクリスマスの夜、投稿者はきっと報われたっていう感覚を味わったはずだと思います。そこからスキピとしてのさ、関係を大事にしたくなるのはさ、当然のことだよね。でも問題はその後。インフルエンザで苦しんでた時にね、たった少しの電話も叶わなかった。その時のさ、無理ですの一言に心がさ、ガクッと崩れるのめっちゃわかる。愛されてるなら、ちょっとね、優先して欲しかったりするよね。ちょっとだけでもね、体調大丈夫っていう一言が聞きたかったりとかさ、声だけでも聞きたいってそう言っただけなのにね。でも彼にとっては友達との予定を断るほどの理由じゃない。そこがズレの始まりだったんだろうなと思います。そしてこの投稿者の方が友達の家に泊まる理由なんて聞きたくなかったと吐き出した瞬間、あれはね、心が弱っている時に出た SOS だったんだと僕は思いますよ。でも彼はそれを重いと受け取ってやばい人っていうラベルを貼った。正直ね、その時点で彼は人の心の機微を掴む力が弱いって見抜けたはず。でも好きって気持ちがそれをさ、見えなくさせちゃうんだよね。霞んじゃうんだよね。
あとさ、恋人募集してるのに俺を好きっていうのは矛盾してないって気づいた時のショック。これはね、もう致命的。だってさ、恋愛関係ってさ、特別感が支えじゃん、心の。それをさ、自ら壊されたわけじゃん。意味はないとか、誰にも合ってないっていう言葉。いや、それね、言葉の墓場だから。意味ないんだったらさ、消せばいいことじゃん。投稿者の方は、そこでちゃんと問いかけた。けど、返ってきた答えっていうのは、関係を守るための言い訳でしかなかった。ここでポイントなのは、縁を切るかっていうことと、友達として緩くつながるかで迷ってるっていうことだよね。投稿者さん自身、もうね、答えは出てると思うよ。切らないと自分がすり減るって。切らないと自分がすり減るって。でもさ、人ってさ、過去の温かい思い出にさ、どうしてもさ、縛られちゃったりするじゃん。クリスマスの夜だったりとか、ハロプロの話題でさ、笑い合った瞬間っていうのが、なんか切れない理由とかにすり替わっちゃったりするよね。気まぐれ、寂しがり、距離感がつかめない人って、これまさにね、的を得てると僕は思いますよ。彼はそういう人なんだと思う。だから投稿者の方だけじゃなくて、過去の恋人たちも同じように怒って、同じように戸惑ったんだと僕は感じました。ゲーム友達を優先して、恋人や大事な人を後回しにする。これはね、価値観じゃなくて、性質だと思う。多分ね、変えられない。ここで僕が一番伝えたいのは、あなたは何も悪くないということ。好きすぎて重くなった？謝った？それでもいいと思う。だって、それはさ、人を愛した証拠なわけじゃん。むしろ相手を大事にしようと頑張ったからこそ、しんどくなったんじゃないのかなって思うし、そこまで心をかけられる人、そんなに多くないと思うよ。本当にね、ちょっとね、バッサリ言わしてもらえるのであれば、彼との関係は、これ以上恋愛という枠では救われないと思います。彼はね、おそらく恋愛と友情を同列に置くタイプだと思います。だから恋愛の特別感っていうのを必要とする投稿者の方とは多分ね、永遠に噛み合わないと思う。つまり答えはシンプルで、もう手放す時だと思います。もう手放す時だと思います。でもね、手放すって縁を切ることとイコールじゃない。投稿者の方の中にある好きっていう気持ちを否定せずに、そのまま宝物として置いておけばいいと思う。クリスマスの奇跡も、ハロプロで笑い合った瞬間も、ちゃんとあなた自身の人生の輝きだったと思うから。人を愛して、すり減って、泣いて、それでもまだ繋がろうとする自分を恥じなくていい。むしろそれは本気で恋した証拠だから。この関係を守るために寝不足になってる今の自分にまずありがとうって言ってあげてほしいなと思います。だってさ、自分を犠牲にしてでもさ、人を愛せるってすごいことじゃん。でも同時にもう十分やった。ここで終わりにしようって区切りをつけるのも愛の形だと僕は思います。あなたの恋は確かに報われなかったかもしれない。けど、報われない恋を本気でやったこと自体が尊いことなんだと僕は思います。それが人を人間らしくしてくれるし、次に出会う誰かをもっと深く愛せるようになると思う。だからどうか自分を責めずに今日まで必死に守ってきた心を少し休ませてあげてほしいなと思います。ちゃんと未来の幸せに繋がってると思うから。そしてね、この DM を紹介してさ、うわ、自分も同じことあったって胸がギュッとなった人いるはず。好きになった相手にさ、友情みたいに扱われたり、特別でありたいのにさ、後回しにされたり、その時のさ、なんで分かってくれないのっていうさ、叫びっていうのは、みんなさ、一度は経験してたりするんだよね。人はさ、報われなかった恋をさ、笑い話にするまでに、何年もかかることがあったりもすると思う。でもさ、泣いた時間とか、苦しんだ時間こそ愛の深さの証拠なんだと僕は思ったりする。だからさ、もし今これを見てくださってる人の中にまだ切れない縁っていうのにすがってる人がいたら、あなたはね、決して弱いから手放せないんじゃなくて、それだけ愛した証拠を自分の中で握りしめてるから離れられないだけ。でもね、本当に大事なのは相手にどう扱われたかじゃなくって、自分がどれだけ本気で愛せたかということ、その事実をぜひ誇ってほしいなと思います。だから今日は自分を責めるんじゃなくて、ここまで人を愛せた自分すごいやんって、胸に手を当てて誇ってほしいと思います。そしてこれを見てくれている方全員へ
どうか次に出会う誰かを愛するときは、今回流した涙ごと、そのまま抱えて進んでほしいと思います。あなたの人生を形作るのは、報われた恋だけじゃなくて、報われなかった恋の全部だから。はい。ということで、今回の動画はいかがだったでしょうか？今日紹介した2つの DM、どちらにしても共通していたのは、誰かとの関係で自分が自分じゃなくなってしまう感覚だったと思います。家族だから、親戚だから、恋人みたいだったから、こうあるべきって思えば思うほど、その枠から外れてしまう自分に罪悪感を感じてしまう。でも、あなたが感じた傷ついたことやしんどかったことって弱さなんかでは決してない。それってちゃんと自分を大事にしようとしている証拠だから。今回の DM のテーマを僕なりに一言でまとめるとしたら、そうだな、人と距離を取ることで自分を守る勇気もあるということかなと思います。誰かと心の距離を取ることは決して冷たいことじゃない。これ以上自分を削らないための優しさだと思います。はい。そして、この動画の概要欄には、あなたの声を届ける専用フォームがあります。家族、恋愛、生きづらさ、どんなテーマでも大丈夫です。あなたの言葉で、あなたのタイミングで大丈夫。ちょっと教えてください。そして、引き続き、チャンネル登録とコメント、そして高評価、よろしくお願いします。コメント本当にめちゃくちゃ励みになっています。いつも見てくれてコメントしてくださっている方々、本当にありがとうございます。今回の動画も来てくれて皆さんありがとうございます。ということで次の動画でまたお会いしましょう。バイチャー。